35ってスタンプラリーだよ。なんか押すのあスタンプラリーとは言わないんだろうけど、投資券かなんかだって今の旧里見小学校ってこういう名刺書いてあったよ。バカ校じゃないよ。これどうなってるんですか？これはね、スモークを焚いてて、スモークマシンで、へ中に機械があって、え。ねえ、いいですよね。これはね、スモークが出て、これだ。この演出効果っていうか、この光線が差し込むのをよくわかるように、光がね、今日は曇ってるからですけど、はさっきまで木村さんいたんですけど、そうですか。さっき帰りました。で平日どうなんですか？やってるんですか？やってます。平日もじゃあもうだから火曜と水曜日は、一応この何ですか、0時祭のあれはお休みってことなんですけど、火曜と水曜日。火曜と水曜日。でも私の方がいればね、開けてもいいなと思います。毎日来なきゃいけないですよね。どうですか？飛行機の突き上げのやつが入ってる。飛行機が飛んで一緒に上空。音？飛行機の音だ。飛行機の音。拾ってるんですね。じゃあまた来ますね、多分。またご苦労様です。あいにくのね、今日も雨ですね。じゃあ頑張ってください。どうもです。